นี่เป็นไงโค้ชยักษ์เป็นไงนี่คือ FIVB World Cup 2007นะครับครั้งแรกของสาวไทยที่ไปถ้วย World Cup นะครับแล้วโค้ชยักษ์เนี่ยเป็นคนนำสาวไทยไปแล้วนั่นใครโค้ชด่วนยังเป็นมือขวาของโค้ชยักษ์อยู่เลยโค้ชยักษ์เป็นเฮดโค้ชด่วนนะครับสมัยก่อนเรื่องอะไรเป็นไงให้ผมแชร์นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหนึ่งแรกกับด้วยแล้วก็หอนเปิดรายการไปกับผมดีกว่าครับพ่อแม่ครับอย่ารอช้าหนึ่งไลค์แล้วก็ช่วยกันหอนด้วยดูว่าโค้ชยักษ์เนี่ยโหดขนาดไหนเจ็ดสิบโคตรโหดเลยแหม2007 FIVB Volleyball Women World Cup เนี่ยนะครับพ่อแม่ครับจัดการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่น 100% นะครับทั้ง12ทีมเนี่ยวนกันเจอแข่งกันนู่นนะครับมีกันทั้งหมดเนี่ย8สนามนะครับถ้าผมดูไม่ผิดนะครับแข่งกันตั้งแต่เหนือสุดฮอกไกโดยันใต้สุดไปที่ฟุกุโอกะเลยนะครับสนามการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นหายห่วงนะครับเรื่องของญี่ปุ่นเขาลูกรักหรือเปล่าไม่ต้องบอกแชมป์คืออิตาลีนะครับพ่อแม่ครับชนะ11แพ้0โอ้โหอันที่2บราซิลนะครับญี่ปุ่นเนี่ยได้อันที่7ของการแข่งขันนะครับวันนี้จะมาดูโค้ชยังครับว่าแกโหดขนาดไหนที่ทำให้เนี่ย7เซียนได้ดีถึงวันนี้นะครับรวมถึงโค้ชด่วนก็ได้ดีจากแกด้วยไทยเนี่ยอันดับที่10นะครับเอาชนะไป2แมตช์แล้วแมตช์ที่เจอกับเคนยาแมตช์นี้นะครับมันเป็นแมตช์ที่เกิดขึ้นในช่วงเฟสสุดท้ายสนามสุดท้ายจาก4สนามของทางฝั่งทีมชาติไทยด้วยนะครับเพราะถ้าไม่ชนะเนี่ยอันดับโลรอคอยทีมชาติไทยอยู่นะครับแล้วนั่นโค้ชด่วนแล้วนี่โค้ชยะแล้วเบอร์หนึ่งเนี่ยใครเกิดทันบ้างบอกผมทีครับว่าสุดสวยคนนี้คือใครครับเกิดไม่ทันจริงๆครับพ่อไม่ขออภัยครับโอ้อันนี้นับปลื้มจิตแต่ละคนเนี่ยสวยใสทั้งนั้นครับกล้องญี่ปุ่นเนี่ยถ่ายใครก็สวยแล้วโอ้เจ๊ออนยังโคตรสวยเลยกัปตันคลิปก็โคตรงามแล้วนั้นโอ้หน้าวันนาก็ยังเป็นสาวงามแท้อยู่แต่ละคนเนี่ยสุดยอดมากสาวไทยเนี่ยเปิดหัวมาแพ้อิตาลี 3-0 นะครับแพ้เซอร์เบีย 3-1 แพ้โดมินิกัน 3-2 แพ้แรงเลยครับแล้วก็แพ้ใครอีกเดี๋ยวผมไล่ต่อครับแพ้ญี่ปุ่น 3-0 แพ้เกาหลีใต้ 3-0 ครับแพ้ใครอีกแพ้มาเรื่อยๆครับเดี๋ยวขออ่านข้ามขออภัยนะครับแม้แพ้อีกแพ้แล้วก็มาแพ้บราซิล 3-0 แพ้อเมริกา 3-1 แพ้คิวบา 3-1 แล้วพอมาช่วงเฟสสุดท้ายครับสนามที่4นะครับสนามที่4ไทยเนี่ยเจอกับเคนยานะครับชนะเคนยา 3-2 คือแมตช์นี้เนี่ยครับพ่อแม่ครับผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าโค้ชยะเนี่ยแกขึ้นขนาดไหนดูเฮ้ยขอเวลานอกครับอาจารย์นั่นครับนี่ครับแล้วแมตช์ต่อมาเนี่ยชนะเปรู 3-0 ก่อนจะแพ้โปแลนด์ 3-0 ปิดทัวร์นาเมนต์นี้นะครับทำให้อยู่อันดับที่10จาก12ทีมนะครับก็ทัวร์ชุดนี้ดูโค้ชยะครับดูแมตช์ยาวๆนะครับพ่อแม่ครับその13番のウッドサラアジア選手権では竹下を上回るベストセッター、まあ、この選手のトス回しというのが彼の生命線でもありますかなり見ている印象ではセンターのフルブジットをうまく使いながらバックセンターあるいはそういったバックアタックもうまく使っているんですねいるんですよね、ブロックに当たってるけども弾かれたり吸い込んでるんでね、はい、もう少し手を前に出すことを考えた方がいいですよね、はい、さあここでケニアのキロンゴ艦隊目のテクニカルタイムアウトを迎えていますアダモン監督16対8で2回目のテクニカルタイムアウトを迎えましたいかがですか、うん、プルムジットもいいんですけどもやっぱりどうしてもヌットサラなんですねセッターそうなんです、はいセッターというのは必ずその日のゲームメイクをしないといけないんですけども、例えば誰がスパイクの調子がいいのかとか相手のブロックどうなんだろう、はい、今ね彼女が使ってるのはいいパスが返った時は、アウトヒッターとかバックスパイクを使ってる、はいはいはい、今少し離れましたよね、はい、ここでクイックを使ったんですよ逆転に成功ですは明らかにタイの選手たちは冷静さを失っているかもしれませんアウトポジション西
20対19初めてケニアがこの終盤に来て1ポイントリードを奪いました。あの第1セットをあれだけ簡単に勝てた相手ですから、内田さん、こういった場合というのはチームとしても逆に対応は難しいんでしょうね。そうですね。それと、まあ、ここへ行くまでにケニアが頑張ってついてきたと、2点3点で、はい、サーブミス。そして監督、7本監督が今ちょっと首をかしげる仕草、完全に凌駕し始めた。ここでナタポン監督がタイムアウトを要求です。これは今得意の形なんですが、ネットを越えませんでした。球です。今完全に、ね、追いついた時点で、タイの方に流れが、ね、大きくというかもう追いついてますので、ね、はい、そこを抜け出すかなというところですよね。まあ、攻めたサーブではありますが、はい、思わずナタポン監督が私に落ち着くようにというふうにジェスチャーを見せました。どうしてもタイの選手は今浮き足立っている、そんなリードして迎えています。1回目です。3連続ポイントの後一度ポイントを失いましたが、その後連続ポイント、8対4で迎えるタイです。ちょっとこのセットはタイの流れで入ってきましたけど、ね、やっぱり最初に、ブルムジットですね、彼女のブロックとあのクイックですね。やっぱり決める人は決めないとね、なかなか波に乗れないですよ。そうですね、あのブルムジットのクイックにも思った以上に、ケニアのブロックはついてきています、ね、そしてレシーブがいいですよ、はい、このケニアの今の一つになって、まあ、ケニアもやっぱりこれからファーストボールを対9、5ポイント差。เขาเข้าเสิร์ฟเนี่ยเข้าเสิร์ฟเอาไปกอดหลังมากเพราะฉะนั้นถ้าเราเคลื่อนที่ไม่ทันกับวางแผนไม่ดีโอกาสที่เราจะรับลูกแรกไม่เข้าถึงเพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้เสียเองนะผู้ใดนั่นแก้ไปก่อนแก้ก่อนเพราะฉะนั้นแต่อย่าคิดว่านำเยอะ14対10เพราะว่าเขาเปลี่ยน2連続ポイントここは差を詰められてきたタイです。ナタポン監督、まあ、このセットはほとんどブルームジットを使わずに11番のアンポーン、あるいは10番のウィラワンというところにパスは集中しています。ただここかかるタイムアウト2回目、6ポイントリードしてタイのリードで迎えています。16対10、あれだけ集中していたケニアのレシーブが若干乱れも見えてきました。今はただホームのサーブですが、いいですね、いいサーブですね、やっぱりリベロのパルス。さあタイとしてみればこのポイント差リードを守ったままこのセットを終えてフルセットに持ち込んでいきたい。ここでブルームジットも行ってしまうか、止めた、最後はブロックポイント、25対13、このセットは大差がつきました。セットカウント2対2、そして勝負はフルセット第5セットで全てが決まります。さあですがケニアは変わりません、タイも変わらないようです。第4セットと同じ、メンバーでスタートすることになります。ということでケニアもダサマは当然コートにいます。一方のタイのクルームジットももちろんコートの中央、この15、これで連続ポイントを許したナタポン監督がタイムアウトを要求です。はい、5ポイント差、一つ内田さんが目安に挙げていらっしゃいました5ポイント差というのを連続ポイントでここはクリアしてきました。ここから先、本当にあの一つのミスが流れを変えそうな、そんな予感もありますけれども ね、 そうですね、まだねタイの方が有利なんですけどね。
さあ、あーネットを越えません。まだわからない、まだ諦めない。さあこれでわかると思いますね。そしてナタポン監督、これが両チームタイは1回目のタイムアウトです。これで3連続ポイント、もう11ポイント入った時にはもうほとんどこの勝負は消したかなという感じもありましたが、いや、ケニアは諦めていませんでした。2ポイント差まで迫ってきました。さっきのね、ワンタッチを取りに行ったあのプレーがね、逆に取られましたよね。あれが痛いですよね。宇田さん、これ宇田さんがタイの監督だったら選手たちにはどんなことを伝えるんですか。やっぱりあのさっきの判定はもう崩れないんで、やっぱ気持ちを切り替えることですよね、はい、とにかくサイドアウト1つ取ることですからね、はい、あとはサイドアウトで切っていくさえすれば、はい、タイはこのまま勝つことができます。いや、これは今日は今当たってるあのバックアンポーンに回してもいいかなと思うんですよね、はい、そのアンポーンに来た、はい、クロックはアウトです。これでいいと思うんですよね、今日はこのアンポーンのブロード、はい、面白いように決まっています。さあここでモイムを投入のヒロンゴ監督、6番のガンジルが下がります。モイムの方がレシーブがいいという判断もあるんでしょう。さあこれで3ポイント差、大きな大きなポイント差をどうやってケニアはこのバレーボール止めていくか。あーっと乱れた、あー入りません。思わず内田さんが2回というこの13点目。やっぱモイムを入れたということはこのアンポンのサーブでね、さっきのセットとこのセット出られてますんでね。なるほど、その狙いは分かるんですけど、やっぱりいいサーブなんですよね。このアンポンのサーブで一気に初勝利をつかみ取るか。これも伸びてくる、ただセッターには返った、ここでナフラが来た、クロスに綺麗に決まっています。さあ怖いアンポンのサーブをなんとか2本で食い止めました、ね、はい、そしてアランビです。今そしてフロントにはダサバもいます。まだケニアは、そうですね、そしてタイはプルムジット上がってますもんね。ブロックは、さあそれでタイはワールドカップ初勝利に向けてマッチポイントを迎えました。アジア選手権3位、初めてやってきたワールドカップ、これまでは勝利を奪うことができなかった、そのタイがマッチポイントを奪っている、その歴史的瞬間は訪れるか。押し込む、まだ返しています。さあチャンスボール、やや乱れた、バックから来た、最後はオズマーが決めました。セットカウント3対2、ワールドカップ初出場のタイ、ケニアを相手に初勝利を挙げました。12位のケニアと11位のタイの対決、どちらが勝ってもこの大会初めての勝利でしたが、勝ったのはタイでした。いやー、ただ福田さんね、はい、ちょっと感想をいただきたいんですが、はい、いや本当に歴史的なね、一勝っていう言葉が何回も出ましたけども、はい、本当に今回のこの大事な試合になったと思うんですよ、それをね、最初私もやっぱりこうあのタイの方が一歩有利かなという感じを受けたんですけども、はいはい、いや今日ケニアは最高だったと思います、はいはい、でお互いにやっぱりこれからが楽しみなチームだと思うんですけども、ただタイの方が少し弱点もこう出したり露出したりとか、まだ課題は残るけども、やっぱりこれからのチームだなという感じを受けましたね。なるほど、これからのチーム、これから成長していく、まあ、あの世界にとっても新興勢力の、ね、両チームということになりますが、いやこの戦いというのは、あの敗れたケニアのダサバが MIP には選ばれましたけれども、うん、ただやはりこれだけワールドカップで一つ勝利を積み重ねるということが、でこれだけ大変なことなんだというのを改めて我々もねちょっと感じた、はい、やはり日本の、ね、勝って当たり前というような中でやってきた、そして今も苦しみながらも勝利を挙げていますけれども、改めてそのワールドカップの素晴らしさというのを感じた一戦になりました。ケニアは敗れはしましたが、ダサバは今大会一番の笑顔かもしれません。